こんにちは。チベットディストリクトではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。パンチェンラマ11世は37歳を迎えましたが、依然として行方不明のままです。保安局は初のチベット自由投資会議を開催し、現役軍人を表彰しました。チベット事務所ブリュッセルは中国の民族団結進歩促進法に対抗するよう EU の議員らに働きかけました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。チベットのパンチェンラマ11世実天神源流石ティネピンゾパルサンボ、通称源流中期ニマシーは先週土曜日に37歳の誕生日を迎えました。世界中のチベット人仏教徒、そしてチベットの支援者たちは、パンチェンラマの37回目の誕生日を本人不在のまま祝い、中国共産党に対しパンチェンラマに関する情報公開と即時解放を改めて呼びかけました。南インドのバラクビにあるテシルンポソ院では、亡命チベット指導者らの臨席のもと、パンチェンラマ11世の誕生日のお祝いが行われました。チベット最高司法委員会の石ワム委員長、チベット亡命議会のケンボスナムテンペル議長、そして中央チベット政権の主席大臣らが式典に出席しました。チベットのテシルンポソ院はパンチェンラマの本拠地となっています。この日は世界中のチベット人や仏教徒の間でパンチェンラマの安否を案じる希望、祈り、そして深い懸念が入り混じった複雑な感情に包まれました。スイス、オーストラリア、ロンドンのチベット人コミュニティでは祈祷会が開かれ、パンチェンラマの生涯、そして中国共産党によるチベット占領下での極度の弾圧に直面しながらも、チベット語と文化を守り抜いたパンチェンラマ10世の偉大な功績について講演が行われました。ダラムサラでは情報国際関係省がミオツラプトゥン学校で幅広い内容の写真展を開催しました。中央チベット政権の保安局は今週初め、チベットの自由の闘士たちに対し、ダレイラマ法との謁見の機会を設けるとともに、チベットの自由闘争における長年の献身と功績を称え、チベットメダルを授与しました。先週末にダラムサラで2日間にわたって開催されたチベット自由闘士会議には、独立時代のチベット軍元兵士、チベットの抵抗運動の闘士、ロドリックのメンバー、退役弾道部団体の代表者、元政治犯、そしてダレイラマ法の皇帝警備に当たっていた元保安要員など合計89名が参加しました。参加者の年齢は27歳から96歳までと幅広く、会議は文部省のタランドマ・チャングラ大臣が首席大臣代理として出席し、保安省のドマゲリ大臣が議長を務めました。また、特別招待者として、アンドゥクチュキ氏及び天神ソナム氏が出席し、中央チベット政権の高官らも同席しました。2026年3月12日に中国の民族団結進歩促進法が可決されたことを受け、ブリュッセルチベット事務所はこの法律がもたらす広範な影響、特に前例のない越境的な適用範囲について各国の議員や政府に警鐘を鳴らすため、精力的な働きかけを行いました。ブリュッセルチベット事務所の林人権官代表は、同事務所の EU 人権擁護担当官の天神文蔵氏とともに、チベット文面の法的な抹殺に異議を唱えるため、ブリュッセルで一連のブリーフィングを開催しました。これらのブリーフィングの重要な焦点の一つは、教育及び公共生活のあらゆる分野において中国語を優先させるという法律の決定でした。この措置は言語的多様性に対する決定的な打撃とみなされており、国家の統一の名のもとに私的機関や文化機関を犯罪化することにより、すでに終焉化されているチベット語をさらに不利な立場に追い込むものだと受け止められています。慈悲の年記念行事の一環として、マサチューセッツ州アマストのチベット人コミュニティは、困難な時代においてなぜ慈悲が重要なのかをテーマに、ゲシット天神場による講演及び書籍紹介のイベントを開催しました。このイベントには学生や研究者、地域住民らが参加し、今日の世界的課題に対処する上での指針としての慈悲について考察を深めました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。